では、ブリーフィングを開始します。本オーダーはスカイユニオンからの依頼となります。砂漠エリアに存在する破棄された都市軍の資金でイモータルが何らかの建造物を敷設しています。この建造物に対する調査が本オーダーの目的となります。また目標周辺には護衛と思われる汚染された AI を確認。調査のためにはこれらを排除する必要があるでしょう。任務開始時刻までに準備を完了し出撃に備えてください。ウエストセブンはこのオーダーを受けます。札を確認もせず勝負するのは愚か者か、全てを知っているイカ様しか。あなたはどちらですか？我々にはオーダーを襟好みしてる余裕はないので、他の団員も戦わずに死ぬよりは戦って死ぬ方を選ぶでしょう。ではアーセナルの調整があるので失礼します。行っちまった。俺は大いに気になるね。何らかの建造物って言うけどさ、外見からは一切の推測ができません。そのための調査が本オーダーとなります。そりゃそうか。まあ調査ならそれほど危険もないだろうし。よし、バレットワークスはオーダーを受けるよ。テラーズは本オーダーを保留します。できれば調査の後の殲滅戦に戦力を温存したいというのが団長であるグリーフの判断です。ありゃ、テラーズは参加せずか。もしかしたらグリーフを拝めるかと思ってたんだけどな。残念だな。グリーフに伝えます。少々お待ちを。ちょっと待っ。返答がありました。グリーフはあなたと組めないことを特に残念だとは思っていないそうです。ああ、そうだろうな。聞かなくたって分かってたけどさ。では失礼します。レキ、お前は周囲の AI を蹴散らしてくれればいい。調査の方は俺に任せておいてくれ。難易度を考えたら美味しいオーダーだと思うね。よし、サクッと終わらせてドカッと実績をいただこう。フェムトリウスの粒子は高濃度、長距離レーダーはほぼ完備なし。また風により光学観測も困難。ベースからの効果的な支援は期待できないでしょう。ただし短距離レーダーへの影響はほとんどありません。各機のデータリンク開始、小隊の通信回線を開始します。これはウエストセブンのネームレスより個別回線での呼びかけがあります。非公開で回線を開きます。回線を開いてくれてありがとう。私はウエストセブンのネームレスと言います。ネームレスと名乗るのもおかしな話です。まあただのコールサインだと思ってください。いや、そんな話をしたら伝わっちゃう。以前にあなたと我々ウエストセブンとの間で衝突があったはずです。それについてお詫びを言いたかったのです。我々は解放旅団の中でも特に特殊でした。旅団そのもの、団員たちそれぞれ大きなしがらみに縛られた。理解してくれとは言いません。時に相入れないこともあるでしょう。ただ我々は生き残ることが目的なので、これからどんなことが起ころうかそれを忘れないでほしい。他の誰にも自分の命を自由にされる言われはありません。伝えたかったのはそれだけです。聞いてくれてありがとう。ではオーダーに取り掛かりました。個別回線切断されました。通信の内容は記録されません。俺をのけものにして何を話してたんだ。ちょっとした世間話です。あれが例の建造物です。生産施設か、それとも前線基地かな。調べるにしても周囲の
合どもが邪魔だ。ルーキー、打ち合わせ通りに頼んだ。私も手伝いましょう。ジョニーさん、調査の記録をお任せして。ああ、任せてくれ。どっちかっていうとドンたちよりこっちの方が本職なんだ。では手分けして調査を。何です？目標の建造物から高熱源反応を観測しました。熱源温度さらに増大中。熱源反応？発電施設か何か？違います。これは緊急離脱。離れてください。だけやってみましょう。おい、落ちてやるのかよ。くそ、もっとそれもダメ。行くぞルーキI'm sorry.
配は？目標のフェムト反応、急速に減衰していきます。自立行動が不能なレベルへの減衰を確認。目標、沈黙します。オーダーの達成を確認しました。では4、帰還しましょう。了解しました。帰還シーケンスを展開します。えっ？